これが VR 空間なんだ。すごい。本当に木の気配は感じないけど、見える。なんだか、すごく気持ち悪い。まあ、ここは現実じゃないから、ユートにとっては勝手が。でさ、そこのガーディアンズ様は、別に機嫌悪くなんてないですよ。私は、どのような任務でも。そういうセリフは、今の自分の顔を鏡で確認して、なんかユートも浮き足立ってるし、こうなったら、あんたと私がし、訓練にはなるけど、いくら仮想空間とはいえ、プレイヤーが
死なないからってやりたい放題やりやがる。違う。ユウト？エミリア、こんなのおかしいぞ。敵を倒してももっと傷ついてもっと辛い戦い。どうしてそんな突撃思考かな。まあ本当か。なら早くそ。のんびりしてても強くなれないし、何よりここは気持ちが悪い。あ、こらユウト。大丈夫ですよ、どうせ仮想空間なんですから。いくら仮想空間だからって言っても仲間を放っておいたりは。放っておいても問題ありませんよ。何です？死んでも大丈夫とか。あんたさ、言っていいことと悪いことがあるっしょ。私、あ、そんなことより早くユウトを追わないと。
けど歩けど森の中。これ迷ってたりしないよね。仮想空間内なんだから似たような場所が続くのは仕方が、一定以上先に進めば別のエリアに切り。しかしこの空間って何、仮想っていうからには元データがあるわけでしょ。ユクロスの内部から検出したプログラムを解析再現したら、誰かの思い出の再現とも言われてるけど、その詳細はまだ。ユクロスか。何か問題でも。ううん、別に。てかそれよりもまたユートが突っ走っちゃってるじゃない。一緒できて光栄です。